こんぐらいでいいかもな。経験値上がってるよ。いや、これを打つと経験値上がるってこと？は、壊した。お金か。ここにいるんだが、なんか。プラクティス。エクスペリエンスゲイン。スキル経験値獲得速度が上昇。フィジカルダメージが上昇。選べるのか。矢を打ってると。上がった1ダメージ。少な。経験値上げよう。経験値はこのバーなのかな。お金です。エクイプメント。集中力のレベルが上がるごとにスキル経験値が 1% 上昇します。強さのレベルが上がるごとにダメージが 1% 上昇します。アンロックマナアロー。マナでできた矢を素早く発射する。筋力スキルの影響を受けない。素晴らしい装備のロックを解除する。素晴らしい新しい才能のロックを解除する。アンロッククリティカル。3本ごとにクリティカルが発生します。クリティカルはより大きなダメージを与えます。新しい装備のロックを解除します。こんばんは。こんばんは。放置ゲームをしてます。あ、こっちが上がるのか。2% ずつ上がるようになるんだ。レベルが上がると。こんばんは。エルフの放置ゲームを。なんか回ってるよ、私の周り。3倍もすごい。78% の経験値を手に入るよ。この速さってこと？ダメージ上げて、早い。これ上がってるからか、やっぱり。すげえ早い。ウィザード。ポラリアーターゲッツ。ポララー。パラリア。フィールド上のターゲット数を1増加させます。ターゲットが増えるの？ターゲットが HP が4倍になる代わりに、コインが 4.5 倍になる。ほう。根気力アップ。すごい、根気力めっちゃ上がってるね。1.5 倍以上になってるよ、すでに。次は500円貯めてマナーマローかな。シャン、シャン。速い倒す速度そこまで上がってきてない気もするよね。最初にマナーローを取った方が良かったんじゃない？いや、500貯めて。そんな気がするな。パーン。大変や。ひたすら眺めるツネコ。シュッシュッ。ピュッピュッ、エルフ。これ的がなかったら弓が強くて弓だけになったの。弓ゲーになりました、このゲーム。弓だけを鍛えるゲームになった。前のドワーフのやつはバージョンアップされて、プレステージとかも追加されたり、気球が追加されたよ。気球またやってみたいですね、一人でこそこそと。さあ早く壊すんだ。シュッシュッドーン。マナアロー。わっ、2本出るようになった。すごい。マナアロー、マナアローのスピード。あ、ダメージのあれ出てる。やった。マナアローのスピードって、マナアローが出るスピードってこと？シュッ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 。マジッククイーバー。発射速度が 1% ずつ上昇します。す結構迫ってきたよ。アンロックファイアアロー。10マナ、マナアロー10本ごとに火の矢を追加で1本発射します。追加スキルの影響を受けません。新しい装備のロックを解除する。新しい才能のロックを解除する。スウォーム。ターゲットに当たる矢ごとにターゲットに与えるダメージが1増加する。どういうことや。
壊すまでどんどんダメージが上がっていくってことなのかな、累積して。わかりませんな。私には見ることしかできない。頑張れ。マナアローが超えてきたよ、ノーマルアローを。1000溜まった、スボーン。やっぱ一回当たるごとにダメージが1増えてる。消えたらリセットだよね、きっと。リセットされてる。シャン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 。頑張れ頑張れ。応援するツネコ。経験値上げてみるか。ダメージも上げてみるか。次どんどん速くなっていくよ。はは。ダメージアップ一気に逆転するんじゃない。しなかった。全然しなかった。ファイアーロー遠いね。ファイアーロー3000遠いね。クリティカルは3本に1本だから結構強いんじゃない。クリティカルかな。次遠いな。パラレルターゲット、ストロンガーターゲットが欲しいわ。体力4倍ってことはもう矢を打ちまくれるってことじゃん。ダメージがどんどん上昇していって、さらに報酬も 4.5 倍だからかなりの 得になりそう。ドキドキワクワク。さあ早くクリティカル欲しいんだみ。ファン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 。木が怖い。まっすぐ上に伸びてる。こういうなんかあるような機械的な木、怖い。クリティカルアロー、シュイン。クリティカルは別なのか。自分の矢がクリティカルを起こすのかと思ってた。いや違う、そうか、そうだよね、合ってるよね、僕の考えで合ってるよ。これマジックアローはクリティカル発生しないのかもしや。違う、木体クリティカルアローについて見させて。通常の矢の3本ごとにクリティカルが発生します。あれ、これ微妙なのでは。これは微妙なのでは。オーラ、クリティカルレベルが上がるごとに確率が 4% 上昇する。マジッククイーバーを取ろう。めっちゃ速くなんじゃない。パパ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 パーンってなんじゃないの。クリティカルいらなかったな、マジ。常子のこのテンションダウンを見れば失敗だったとわかるだろう。やらかした。クリティカル 1.5 倍のダメージしかないよ。え、マジ ?2 倍とかじゃないの。下手すれば10倍とかでもよかったのに。QI アローって何?クリティカルヒット3回ごとに内なる記録を解き放ち、強力なエネルギーを込めた矢20本を撃ちます。20本 ?20 本パラレルターゲットを取るか。ターゲット増やしてどうなるんだよ。ターゲットを全部壊すまでダメージが増えたままなのかな。そうだとしたら結構得だけど、やらんことにはわからん。さあ来い。これ危なくない?おっさん。あれ?これいらないな。これまだ矢の数がもう非常に増えて、ミスする玉とか増えた時に意味があるのかな。これ意味わかんないわ。必要性感じないわ。これトラップですね。クリティカルダメージ上げれるんじゃ、上げれるんじゃん。上げてなかったわ僕。ごめんね、クリティカルをバカにしたけど。
クリティカル上げないことには何も意味がありませんよ。100ぐらいまで強化してみる。貯めるか。ひたすら貯めるツネコであった。クリティカルはこの程度で。マナーローを置きたいよ。マナーローが最強だよ。マナーローゲーだよ。マーナ。シュミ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 。はは。マナーロー。マナーロー。あと2回、あと1回、はは、ファイアロー10回ごとだよ。少なくない？出る回数。シュン。1000ダメージぐらい与えてない？ファイアロー、すげえ。強くね？ファイアローさん強い。ヒアのレベルが上がるごとにヒダメージが 1% 上昇。強い？強いわ、この子。一気にドーンってなる。ヒアに必要な数が1減る。ダメージも上げられるんじゃん。モリッと減るな、モリッと。でもこんぐらいか。10回に1回しか出ない割にこの威力。一気に超えたな。ノーマルアローとクリティカル足した分を。マジか。やっぱ属性だよ、属性。属性ありきだったな。パン。マナーローを鍛えたら、その分出る回数が増えるしな。並んでるよ、すでに。え、マジ強すぎないこの子。アンロックアイス、まあ、10万、1万か。お、5回のファイアローごとに、遠すぎない。すべてのターゲットに氷の矢を発射します。すべてのターゲット増やせないって意味ないのか。あ、ストロングターゲット来た。これでめっちゃ上がると思う、効率が。さあ、硬くな、あれ。硬くなる代わりに、どんどん矢が去るよ。スウォーム上げたいね、そうなると。めっちゃダメージが上がっていきます。ひょう。ウォーム遠かったわ。マジッククイーバーでも取るか。パンタララン。もうひたすらマジックアローを鍛える。マジックアローゲーだよこれは。マジックアローさん頼んだぜ。タンタンタカタンタンタン。アーマードターゲット。何それ。ターゲットの HP を2倍にし、破壊された時ターゲットの TP 値を2倍にする。クリティカルは 1.1 倍のダメージを与える。スペクトラルアローは 1.2 倍のダメージを与える。わからん。2回破壊できるようになるってこと。アーマーがつくってこと。スウォーム。スウォームを鍛えたらすごいダメージになるだろう。ノーマルアローさんの意味は300キロ。300K いったの。 300K 必要だということ。もう私は今 300K だということ。ダメージがってこと。1分間に。それともお金が。プロか。プロがいるのか。結
構たまるな。スペクトラルアローが。あ、ほんとだ、これか。ほんまやないか。これ見てないね。4分の飛矢ごとに全てのターゲットにスペクトラルの矢を発射します。強さスキルの影響を受けません。新しい装備のロックを解除します。新しい才能のロックを解除します。スペクトラルの矢ってなんだ？スペクトラルの矢。アミュレット・オブ・ファイア買おう。これで飛矢のダメージがもうすごいことになるよ。森だよ、森。森？森？ファイヤーも買ってみる。何が、あ、ヒアが出るまで早くなるのか微妙か。アイスアロー買おうよ。アイスアローめっちゃ出るの遅いよ。でもよっぽど強くないと無意味だよ。オーラを買うべき。オーラはこれがプラス 4% だけだもんな。無意味だな。クリティカルにもうもはや意味なんてないんだ。アイス、アイスアロー。あ、に 2K 出た。すべてのターゲットに 2K。 ポリン。なんとかでも弱いよ。ファイアアローと威力は一緒だな、ほとんど。プラス 122% と 0% のファイアとアイスさん。上げたら強くはなりそうだけど、まだまだだな。出る回数が少ないもんな。これは時間がかかりそうな戦いだ。え、何あげればいいの？もうあげるもんなくない？積んできたんじゃない？兵隊。ファンファン。かわいそうだからクリティカル上げてあげるか。クリティクリティカル。経験値のあれあげようよ。どうしてこれあげなかったの？経験値大事なのに。経験値ってもうこっち側のすべてじゃん。もっとあげるべきだよ。つねこさん。ナメプカね。ポリン。マジッククイーバー。ドファイヤーを買うか。ポリン。ポリネバー。ターゲットは壊れてる時に出ることは結構あるな。悲しみや。一体にしか当たらないんじゃ。そもそも一体にしか攻撃できてなくない？両方ある状態でもバグってない？バグってんじゃないかこれ。ファイヤー。パッパッ。パッパッ。何を鍛えればいいんだ。停滞している。ははどうすればいいんだ。オーラを上げるべきか。アミュレット・オブ・ファイヤー上げようよ。もっと待った方がいいんじゃないか。アンロック9番アローは絶対弱い気がするんだよね。でも3回にクリティカル3回に1回できるんだよ。ノーマルアローと一緒の威力だろうなこれきっと。強力なエネルギーを込めたやって言ってるよ。
強力なエネルギーを込めて、これも期待するしかないわ。 50K 遠いな。 50K 遠いぜ。え、マジどうしよう。何が効率いいかな。何が効率いいんですかこれ。わかりません。待つしかねえ。9番アロー。これノーマルヤの威力関係あんのかな。すべてをこいつに託すしかないんだ。ポリン、水飲んでくる。パリン、氷がダブルで当たってる今のところ。ずっとあと倍だよ。どうする。実は僕がクリックしたことですると何か意味があったらどうする。松は壊れるとおっさんが出してくれるのか。松出す人も大変だな。的出す人頑張ってるよね、めちゃ。シュイン。流れ玉来ないのかな、これ。絶対流れ玉来ないようにできてる。すごいよね。いや、撃った瞬間にもうダメージ判定出してんのかな。なんで流れ玉ないんだろう。すごいよね。絶対死ぬのに。シューン、ぐさ。本当にいいのか。耐えて。何でも買えるよ今なら。9番アローが弱かったらどうする。絶対ノーマルアローの家系だから。家系弱い気がすんだよな。ノーマルアローさん頑張って鍛えるべきだったかな。ビシビシ。系譜、ノーマルアローの系譜な。家系とは系譜である。さあ来い、行けー。期待してるぞ。ダバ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 。400ダメージぐらいある。強いやん。いや強いのかわからん。これ1分間の合計で判断してるのかな。ダバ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 。アイスアローぐらいには強いんじゃない。やったね。これは悪くないよ。面白いよ音が。ダバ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 。キューバアローの元の威力って何なんだろう。フィジカルダメージ、フィジカルダメージ上げたらアップするかな。600ちょい。フィジカルダメージ上げてみよう。そうなると。シャオリンパンツ。あ、上がってるわ。ストレンジが影響あるよ、これ。マジか。ノーマルアローの系譜か、やはり。マジ。じゃあもうこれあげるべきだな。エンチャッテッドアロー。すげえ威力だ。強え強えよこいつ。時代来たな。的も増やした。ファイアローさんには絡いませんよ。でもまだ威力を残した状態でこれだからね。
余力を残してこれだぞ。ダバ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 。次何あげる？ストロンガーターゲット。結構敵早く倒せるようになったから、スウォームがあんま意味ない気がするんだよね、今。ライフフォースってのがある。放出されるキアの数が 5追加される。マジ。25% アップするってこと。これ取るだけで。威力が。最初の1回はね。さあ、ストロンガーもっと強くしてやるぜ。青い。硬そう。ダバダバダバ、硬。はっ、もうヒアを超えたわ。ファイアローを超えました。バラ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 。ダバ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 。はっ、アックスアロー。アックスアローだって。今日はこれをクリアするぞ。ダラダラだ。なんで PC ってそんな重かった今。CPU70% 使ってるわ。もしかしてと思うけどさ、エペやってる時思ったんだよ。なんか CPU 戻してもなんか強いって。もしかしたら以前のやつは CPU のグリスが乾ききってて、CPU の性能を発揮できてなかっただけなんじゃないかって。もしかしたらね。今、なんか強いんだよ、CPU。戻したのに。やらかしてしまったんじゃないかって。思ってな。どうなんでしょうね。すごいお金貯まってるよ。今なら何でもできるよ。よし、何か買おう。このお金で。シャオリンパンツ。シャオリンって誰？シャオリンパンツを買ったらこれ2倍になるってこと、威力が。よかろう。ダバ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 。オリンパンツ。80K のこれ買ってみるか。なお、なるほど。調理機能やだからってこと。なるほどね。ダバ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 。強すぎるよこの子。属性の弓が強いと思っていたけどね。いやまで。属性の弓は強かったけども、これ一個でフィジカル弓が上がったね。強すぎんだろ、こいつ。フィジカル弓の矢が時代が来るなんて、思わなかったよ、僕。あ、アーマー、つけてあげよう。的にアーマーがつくってどういうこと？本当に的にアーマーついてるどういうことなんだ、マジで。どういうことですか？翻訳をするとき多分画面をキャプチャーするから一瞬重くなんだね。その時に止まりやすいんだよ。PC さんは怖いね。ターゲットの HP を2倍に増加し、破壊されたときターゲットの TP 値を2倍にします。これ単純に2倍になってるだけなんだ。アーマーが脱げるとかの表現はないんだね。クリティカルは 1.2倍のダメージで、スペクトラルアローは 1.2 倍のダメージになります。難しくてクリティカルが伸びたね、やっぱり。もう一人勝ちしてるよ、こいつ。300K は遠いな。
基本のこの3つのセットは上げておきたいような、基本3つセット、ダラダラダ、ダバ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 、気持ちいい。スウォームって1ダメージを1上げてんのか、それとも1割上げてんのかわからんのような、このダメージを見る限り QI アローのダメージを、キってこと、これ QI じゃなくキってことか、キアロー、キね、キアロー、キアローってことで理解した。キアローはダメージ 10ぐらいずつ上がってるよね。キアロー、ファイヤーダメージまだ上げれんじゃん。でも本当にそんなポイント使っていいのか。ファイヤーさんだってそろそろ上がりたいって言ってるよ。経験値もっと上げるべきじゃね。300貯めるべきか。そろそろスウォーム上げよう。スウォーム、ジャバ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 、さあ頑張れ、どんどこ上がるな、どんどこ。最初の頃は200だったマジックアローの威力が、的は壊れる頃には500になるからね。スウォーム結構でかいね。本当か。でも一撃がちっちゃいやつじゃないと恩恵が少ないんじゃない。どうなの、わからん。わからん。300待ってやるよ。4ファイヤーアローごとにスペクトラルアローが出ます。中殺球の影響を受けません。新しい装備のロックを解除します。スペクトラルアロー強さスキル、ストレンジってことか、これってことか。裏返ってるやつはこれがいらないってことな。こっちはフィジカルだな。アックスアローはこれ今日枠かな。この人のゲームどんどんクリア時間伸びていってるね。新しくなるたびに、新しいゲームが出るたびに。カニのゲームは単純だったよな。カニは見た目が一番美しかったな、この人のゲームの中で。あ、いや、アンチか、他のゲームの。そういうわけじゃないんですよ。ダバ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 、タンタンタカタンタンタンタララン、パパパパパパパ。しかし意味わかんないね、これ見ると。手からもうなんかすごい出てるわ。手から水出せる人みたいになってる。どういうこと。マナーローを上げよう。マナーローのスピード上げようよ。そろそろ来るんだから、マナーローからのファイヤーローからのスペクトラルアローが。スペクトラルタワーってこと、やったことないけど。ドキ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 。よし来た、スペクトラルアロー、頼むぞ。はっ、ショインってくる。 4K、 うーん、強さを感じないな。氷と変わんなくない？氷と何が違うのか分かんないんだけど。いや、氷は威力が上がった状態だよ。スペクトラルアローの威力を上げてみようよ。1万本のスペクトラルタワーは1万回だったっけ。あれ、あんま強くないんじゃないか、これは。おや、
ハロ。輪っか。輪っか人間。アフター、アフタリー、アフター、アフターイメージ。20本のスペクトラル矢を発射するごとにランダムに5本のスペクトラル矢を追加で発射する。ライフフォースといえば変えるじゃん。買ってなかったわ、ライフフォース。あれ、スペクトラル強くなってるよ、なんか。どういうこと？なんでファイアローを超えた？このペースで出るのって早いのかな？よく考えてみなよ。アイスヤは5回に1回、ファイアローの5回に1回出て3000、スペクトラルはその倍だよ。3回に1回出るのに、でもこんぐらいあってもいいな。結構強いじゃん。いや、まあ結構なんだよな、マジで。死ぬほど強いわけじゃないんだよな。え、次遠い。あ、ポータルアローってのがある。まだあるのか、このゲーム。マネ矢1本ごとに、20本ごとにランダムなターゲットにポータル矢を1本発射します。ストレンジスキューの影響を受けません。何が起こるのか分かんないやつが多すぎる。マナ系は新しいタレントをゲットできる。いや、そんなことない。こっちはキアローはライフフォースがあるよ。あるやつ、ないやつがある。あいつはない。何あげる？シャオランパンツ、シャオリンパーツ、シャオリンパンツ、シャオリンパンツ買うか。いや、的を増やすべきか。的増やしたらスペクトラル急に上がるじゃん、ドーンって。そういうことよ。なるほどな。カリカリ。スペクトラルはアーマーのダメージを 1.2 倍にする。2回やれば 1.44 倍。どんどこゲームが始まる。どんどこゲームがどんどん上がっていくよ。キュイキュイ。さあ、どんどん。うん、上がるよ、つね太郎。キュイ。ついに並ぶか。チリンチリン、音が心地よいね。チリン。この CPU を見てみよう、もう一回。なぜこんなに、まだ今 40% か。エクスプレッション APP というのが何か使ってる。エクスプレッション APP って何ですか。ここは温度を測るやつか。なんだかたん、そんなことない。なんだ、お金が溜まってってるよ。何を買えばいいんだ。超輪パンツか。ここは買ってみよう。クリティカルはこんなに上がってもな。シュイシュイ。
ダバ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 ダ。翻訳ちゃん動いちゃって大丈夫、大丈夫だな。はは、観察で次何を取ればいいの。ビットファイヤー、ファイヤーは取るたびにかなり加速していくよね。10から9、9から8、8から7ってどんどん効率が上がっていくから強いんじゃないの。なんかオーラがまとってるよね、私いつの間にか。なんなんそのオーラが。取った時にまとうってこと、なんだったの今の。ダバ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 。500K 貯めてみるか。 500K500K スウォームは本当に意味があるのだろうか。スウォームが一番恩恵を受けている。マナーローが弱いからスウォームは意味ないんだろうな、きっと。ほとんどやっぱりスウォームは割合じゃなくて1ダメージだけだよ。一発につき複数取ってるから一気に10とか上がったように見えただけだよ。理解したね、全てを。よし、ハロー。それで一気に上がるはずだ、スペクトラルが。キュリンキュリン、上がっていく。こっちの数字を見ておけばよかった。ダメージ 6.7 6.7 ぐらい今 6.7 6.7 スウォームを取ったらどうなるかな。 6.8 6.9 カリカリ 7.3 ぐらいになったよ。 6.7 ぐらいが。パリン、キョリン、キョイン、キョイン。本当に斧を取った方がいいのかな。はははは。ファイブアックスアロー。これ終わるのか今日。今日終わるのか不安になってきたツネコ。頑張れ、頑張れ。お使いも大変だよな。カリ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 。どうする？アーマーターゲットって意味があるのはクリティカルとスペクトラルだけなんだよね。クリティカルはもう雑魚だから、スペクトラルのダメージだけが 1.2 倍になるっていう認識でいいんだよな。体力が高くなるからスウォームも強くなる。よし、ストロングターゲットってみよう。これで敵の体力が伸びてスウォームの発動が長くなってどれだけダメージが伸びるか。 7.8 ぐらいだったよ行く前。金自体も 1.4.5 倍になるから、そこ
そこ伸びる。スローも1回分ぐらい伸びるね。なんだかんだ。結構伸びてませんか？伸びてるよ、かなり。すごいじゃん。何を目指しているの？え、すべてのものを買う。最強の弓使いになる。なぜ何を目指してるんだろう、私。わからんのです。正直わからんのです。なんか頑張ってる。世界を救う。最強。最強を目指す。最強の弓扱いになります。レゴラスになる。レゴラス、レゴラスって何？レゴラス検索。レゴラス。ロード・オブ・ザ・リングなの。緑馬の レゴラス。レゴラス。ほんと、なんか記憶ないわ。強いの。強いのと言っている。僕、ロード・オブ・ザ・リング結構テレビでやってる時に、金曜ロードショーでやってる時見たけど、途中で寝まくってわけは分かんなかった。全部の回を一応見たけど、全部途中で寝たわ。僕が記憶に残ってるシーンは、ガンダルフが、ガンダルフと行動っぽいところに行った時に、めちゃくちゃでかいオークが足早かったこととね、エントが燃やされたこと。エントが燃やされてなんか悲しい気分になったわ。あんなに強そうなエントが敵のオークに燃や、オークゴブリン何眠みたいな燃やされてすごい悲しい気持ちになった。苦しんでいたよ、エントたちは。エントは木の生き物な。僕ヘングバンでやるときエントを使うようになったもん。その記憶があるから。エントは強いんだって。強くないけど。エント。よし、たまるぞ。アックスアロー来るぞ、アックスアロー。さあ、来い。よっしゃ、アックスアロー。アックスアローどれだ？いつもエントの話に落ち着く。ごめんね、エントしかないんだ、僕の。あれ。44ぐらい出してるよ。この指。445回やるよ、連続で。めちゃ強いな、このアックスアロー。木よりも強いかもしれないけど、木よりも出る回数少ないんじゃない？そんなことないか。はクリティカル3回に好きだから、ノーマル9回か。アックスは5回ずつだから早いね。わ、もう抜いてるよ、すごい。おぬゆみ強い。おぬゆみ強いね。スメアゴル、しとしい人。ヘングバンド、ロード・オブ・ザ・リングが映画でやる前からヘングバンドを知った気がする。ヘングバンドの歴史は長いんですよ。長いんですよと言ってる。ドワーフの時と逆？ドワーフは弓が強かった。ドワーフって何かあったっけ？ドワーフって何か一気に矢が出るやつあったような、そういや。ガバババババ。猫、かつての記憶がないのかもしれん。ごめんね。記憶喪失なんだ。ヘルメット。どうして猫の記憶は薄いんだろう。おねゆみ強すぎない？
すごい。すごい強さだよ、こいつ。すごいよ、小野弓。小野弓の時代だよ。冬美ちゃんってことか。これは強いですわ。的が溶ける。え、ヘングいなかった？すごいよ、のゆみさん。ドワーフいたよね、ドワーフ。賢さが高いよな、ドワーフ。ドワーフって何？ドワーフって、ヒゲを編んでるイメージのある種族？ドワーフって何だろう？ドワーフって何だろうと言い出したツネコ。ウィンチュイン。タオランパンツも買えるじゃん。ハロツー買うべきかな。何を買うべきか迷う。この弓だけでいいんじゃねっていう状態になってる気もするけど、ダバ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 。本当にアフターイメージ、アフターリング、ほらいた。ドワーフと言ったら僧侶、僧侶だよ、僧侶。力と賢さが高い種族だよな。力、耐久、賢さ。な。なと言ってる。マジ。え、変。ターゲット増やすか、もう何を増やせばいいのか分かんねえ。助けてくれ。 4.5 貯めるべきか。 4.5 もこのまま貯めようよ。これ買ったらもうおしまいじゃない、このゲーム。でもないよ、追加されてるもの。ポータルアロー買おうよ。マナアロー20本ずつ。貯めよう。じゃあマナアロー鍛えるか。ダブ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 ダ。全部を買い切ったら勝ちなのかな。 4.5 ヘングずっとやってないな、僕。ヘングを卒業するなんてもう考えられなかったのに、かつてのツネコには。もう一生やり続けんだろうなと思いながら生きてきたけど、いつの間にか卒業しちゃったね。悲しいね。悲しい。最近も更新されてるみたいだけどね。鬼滅の刃のサイコロステーキ先輩がユニークとして登場してるのは知ってる。鬼滅の刃読んだことないから誰なのか分からんけど、サイコロステーキ先輩という、なんか語呂の良さがいいよな。サイコロステーキ先輩。カリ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 。よし、いや 4.5 だよ。モス来るぞ来るぞと思い続けて来なかった。モブなの。画像検索はしたけどね。有名な、ネタキャラってこと？ネタキャラ。でも殺されているような、かわいそうだよね。ポータルアロー！さあ来い！何が起こるんだ？なんか、ちょっと待って。
こっから来てる。そこそこ速いペースで打つけど、35K。そこそこ強いな。そこそこだよ、マジそこそこ。ヘルメットを買うべきない、2M で。ハイターディメンション。エクストラポータルが開きます。倍になるってことが、威力が。もうこれでおしまいなんじゃない、このゲームは。勝ったな。え、このゲームの目的は何なんだろう。いや、楽しむことだよ。楽しむことさ。楽しんでやろうじゃないか。未来の自分が売っているの。未来の自分が打っているの、すごい。ディメンション。魔法使いを倒すことじゃないの。マジ？魔法使いを倒しちゃうの。ステージシステムをくれという鳩。そんなのなくても完成してるよ、このゲームは。歯がいるね。コメント欄を見ていました。ポータルは、ポータル鍛えないと弱いんじゃん。ポータルを鍛えようよ、とりあえず。シュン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 。そして斧の威力を2倍にする。大変なことになるぞ。もう買えるものすべてを買いたいけど、今日終わんないだろうな、それ。無限にあるよ、無限だよ。ポリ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 。無限地獄。メンチャー35万を突破したよ、1秒間に。最初の100ダメージとは暗いもんにならんね。でも、ふんだからな、これ。1秒間じゃなく。ふん。最初だって1秒間に1本の矢を打ってやから、4K ぐらい、40K は、60K はあったよね、60K。6000。ばばばばばばば。それをやめるべきか。やめ。俺は卒業するぜ。ハードリセットがある、怖い。インポートセーブ。保存セーブがあるのか。つんばんです。そんなゲームだったりやん。常時セーブされてんだね、このゲームは。放置ゲーム。やる気に出ちゃうな、私。難しい。あと1個買うだけでいいと思う。それで、マットを買うだけでいいの。しらった。はっ。あ、カード。これか、ハイターディメンションか。これ系全部全種類買えばいいってことだ、もしや。ハイターディメンション買えば勝てないんじゃない。ハイヤーか、ハイヤー、ハイヤー、ハイター、ハイヤー、ハイヤーだよね、ハイヤー、ハイヤー。ディメンションアミュレットも買ってないんじゃない、実は。
ディメンション結構強いね。でも、斧強いわ。斧さんの強いですね。カリンカリンカリン。タカタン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 。タラッタラッタ。意味わかんない、ここを見ると。意味わからなすぎるわ。いやいやいや、これ切ってボタン。ジュイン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 ってなってるってのがドラゴンボールみたいに。ジュイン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 。最悪オーラってことで。キノオーラ。でも木のやつはシャオリンだよね、シャオリン。入ってんのか今。ヘルメットもかぶってる。なる。育ちすぎるとすごく処理落ちする。マジで。ブラウザ版だから、ブラウザ版でやってるから。僕はデスクトップ版でやってるから。まだまだヌルヌルですよ。デスクトップは限界あるよな。デスクトップってあれなのかな。あれって言ってる。32ビットしかないのかな。メモリ使うの下手だよな。ブラウザ。わからん。わかりません。適当な知識で言ったから、今の話にしてみよ。ぴゃん。なしにして意味があるのかにゃ。2倍になるのこれ、木を買おう、木を。てんてん、てけてん。B という単位が出てきた。B。D で D。カニよりも根気力のは、単位的には強いな。つまりここの部分が、D もあるってことなの。やべえな。ダメージが僕の20倍以上ってこと？すごい。恐ろしいよ。気持ちいい。マナーローがもう、マナーローすら落ちるわ。1秒間に何でこん、1秒間に100ポイント出てない、この子。やべえよ。炎はチキチになりました。ガッポ物理だよ。物理。スペクトラルアローはマナシアローごとなんだよね。ファイアローだったらファイアを強化するごとでさらに強くなるけど、こうじゃないのが残念だよな。タンタンタン。アイサーローって何だったんだろう。アイサーローってもうなんか、かわいそうじゃね。タレントでも特に何もないし。アイサーローの存在価値とは。やめなよ。テッサーローだって頑張って生きてるんだよ。かわいそうだろう。かわいそうだ。一番地味だよ、この子は。レベルが低いっていうのもあるだろうけど。でも地味だよ。アクサローもっぱい言おうよ。あ、もうそろそろ。なんだ、これで私は勝てるのか。勝利導いてくれ、タロウ。ブラガンダルフとは何だかってことなの。いいです。なかった。ポータルが2個開くようだったよ。これはもうめっちゃ強くなるな。これも買ってないからかな。全部会話なのかな。 6M 買おう。いつも新しいのなんかある。全部アンロックされてるよな、これ。ターゲットの硬さ。最後のターゲットはこの魔法使いじゃってだったりする。納豆愛知ったら魔法使いが今度は甘というね。アナレットまだ買ってなかったのか。エンエンエンと言った。エンはいって言おうと思ったのに。
えん。結構上がったよ。さっき40ちょいだったもんね。 1.5 倍ぐらいになってます。キャス48ぐらい出なかった。えん。 20% ぐらいです上昇は。もっと上がってってるよ。どんどん加速してるよ。カンカンのやつだしな。カンカン全部測って1分間のうちの何秒を切り取ってとかじゃなくて、1分間の全てを計算してこれっぽいですよね、この数式。ペギリッペギリッ。ハーマーって1回買ってもいい？ガタを倍にしちゃった。ペギリッペギリッ。ディメンション超強くなんじゃん。アーミル使った。キャインブラウザ版じゃない、ダウンロード版は人形最前面じゃなくて動くな。体動かないという甘さを見ました。セーブエクスポートできるからすぐにダウンロード版にできんじゃない。インポートセーブで違うか、できないか、なんでもないです。インポートセーブでダウンロード版とブラウザ版引き継げないんかね。え、タラトロデレー。お、データ共通なのかなかな。あ、ちょっと待って、まだホイヤとメッセージなんでちょっと消えないで。まだオーケー、おさめがぎる、大丈夫。コングラッチ、おめでとうございます。すべてのアップグレードが解除されました。まだ先に進むことができますが、コンテンツはクリアしたよ。ほうなう。とりあえず顔2個やった。やったんや、オールはやったんだ。2個、ピーちゃん、ピーちゃんだにゃ。ディメンションが高いのは気持ちいいや。エンチャーテッド棒をもっと買うべきな。これ経験値全然買ってないやん。買ってないって言ってもこれ買ったところで大して買わないよ。もうこんだけ買ってりゃ。てぐってぐってぐってぐ、このものがあんまり強くなくなってしまうのは悲しいね。ほんと勝手ないだけなんじゃないの、僕は。買えば強いんじゃないの。100を超えそう、ダメージ見せてみよう。君だけの力を。できるできるできる。やばい、これずっと見ちゃうわ。ディメンションはこのペースで出るのは嫌でんだよ。どんだけ、どんだけ、マジックカロー、マジックカローも20回に1回だよね。こう、たった一瞬で20回起きてるってことだよ。タンタンタン。1回に2個出るけどね、ディメンションは。おかしいもん、明らかに。ちょっとバランス取ってほしかったよね。うんこかね、違うんですよ。そんなんじゃないんです。半日ぐらい放置したらどうなる。半日ぐらい XP したまま放置したら寝るゲー始まるんじゃない。このゲームをもしリセットして最初からやって半日とりあえず何も買わず XP だけを上げる。そしたらどうなんだろう。おお、すごい勢いで他のがキュイヒヒヒって上がっていく。スピーだけ何百レベル、数百レベルの。それ楽しそうだよな。
ヌルゲーモード、チーターモード。そのデータを保存して売りつける。無理はしないけど公開する。初期状態で XP だけ高い状態です。お金はそこそこ貯めちゃってます。それでどうですか。お金は全部 XP のこれに触りよ。ちょっとやってみたいわ。リセットしたいね。なんだ、そんな遊びをしよ。ミュルゲモール。闇の遊びだよ。闇。そうだ、これ買いたかったね。ストロンガーターゲット。シュイン。マックスになったら何色になるんだろう。あかん。ドスエロイアカン。全然削れん。全然削れんのなら。ダメージがもう見えないよね。一個倒すのは一クロードで。でも 0.5M。50万入るんだ。一回倒すと。ディメンションベッド買うやん。ひゃん。ディメンションエイジ。ディメンションエイジでございます。どうぞどうぞ。今日はね、やめようよ。やめよ。アーマードターゲットを上げてマックスにしてみたいよな。全部マップ。止まらなくなるやつだわ。あかんですね。マジックロちょっと伸びてきてるんだけど。スウォンも撃たらさらに伸びるかな。わ、まだあるわ。アーマードターゲット。これで全部かな。かなくなってやばい。アーマー貫通効果があるやつは軒並み弱いのな。悲しいよ。もう固固固固ならマジカラーは相当強いはずだ。今 9.1アーマードだけなんか多い。アーマード無限なのかな。うわ、めっちゃ強いわ。4倍ぐらいになってるよ。上がってきてるわ。マジか。こんだけ上がったってディメンションさんの足元にも及びやませんけどね。ディメンションさんはすごいですよ。やっぱディメンションさんの時代だよ。依頼や、やめよう。やめるんで早く。ダメだ、これ止まらんわ。永遠にやっていたいわ。今日ヘッドフォンでランでやってんで、ヘッドフォンでやると気持ちいいわ。ヘッドフォンでやるとこのゲームめちゃくちゃ気持ちいいです。私はそう思いますね。私と言い出した急に。あれ、斧アーマーを上げたおかげか。スペクトラルアローは斧と並んだよ。スペクトラルアローはアーマー速攻あるからな。 1.2 倍だもんね。マジか。そこ入れ替わるのか。スペクトラル全然低いよ。強さが。やめるって言わなかったツネクさん。
待ってくれ、スペクトラルこれも変えるじゃん。やめなよ。スペクトラダウン。おお、アディショナルランダム スペクトラダウン。どういうこと？二重スペクトラル、スペクトラルアローごとにか。このアフターアクターイメージを、アクターイメージので放ったスペクトラルアローがこのエブリ二重スペクトラルアローに換算されないのかな。されたらどうする？なんか猛烈な勢いでスペクトラルアローが出るようになったらどうする？今後これを買いまくること、無限に発射されることになるんじゃない？わからん。矢の速さが速すぎて、どう上がってんのかはわからない。でもかなり上がってることは確かだ。やめるんだよ、つねこ。今後はまだ他にもゲーム頑張ってるんだろ、お前。全然破壊できないわ。破壊できないと、たまらない。スペクトラルアローはファイアローって意味なんだね。いや、スピットファイアも強化するわ。さらなる強さになるじゃん。スペクトラルアローが実は今後最強になるんじゃない？はい。ピザのゲーム詰め込みたいだな。そうです。でも、やっぱすごい勢いになってない？バグってない？これ。アクターイメージを強化するとバブるんじゃないか、これ。スペクトラルアローは。これで発射が追加されたスペクトラルアローが、加算されてる気がするよ、やっぱり。やばいよ、これ。ダダダダ。ダダダダ。さらならするよ。ほら。ほら、と言い出した。ちょっとこれあげたいね。やっぱ超えるよ、これ、アクティベーション。これだけなんとプラスつかないよね。ファイターもついてないや。プラスの数字が。うわ、待ってあげて。ハロ全然取ってないじゃん、ハロ。これ超えるんじゃね？超えるのか、お前。超えるわ。やばい。スペクトラルエイジ来ました。やっぱスペクトラルだよな。圧倒的スペクトラル。いや、96、ちょっとこれを取ってみたい。これを取ったらやめにしよう。これ取ったらもうバグる気がする。ゲームがバグり、バグります。バグり散らかしの山、遠いよ。応援することしかできないよ、僕には。頑張れ頑張れ、ゲーム頑張れ。たらーん、ねえ、手じゃないか。手はないよ。手に見える。この、矢切りの部分が。さあ、さあ、の、オロだ。完全に死んだもん。オロだって、アーマーカンプさってもいいんじゃない？オロだし。なんて言えば、盾を、先言われるイメージがあるのに、盾。アーマーを。本当に。遠いよ。他に買っといた方がいいもん言ってないんだよな、しかし。ハロ一回買って、もう、得にならないか。ダメなら得にならないな。今後のことをダメって考えんなら、買うべきだけど。今の最終目標は96だからいらないな。タラランタラ
パタン。ディメンションエイジ、見つかったら、あったな。復権があるプール中の復権。ダラーン。最初は昨日、ダラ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 。ヒアローのダラダラダラ。すげえってなったのにね、なってたのに。もう忘れ去られてしまったよ、そんなことは。普通のマジカロの絵プル出てるしな。ああ、ピジカリエミは早く早くなんないのが逆転だ。マジカロの強化が強すぎるんで。でも普通のエビアピジカリエミは威力凄まじいよ。 1850% アップしてるよ。なっちゃうかな、怖いや。ゲームが落ちそう。 PC は怖い。 PC は怖いよ。 PC の恐怖を感じる。うち PC より 80% いってるよ今。やばい。いや、ボイスチェンジャーが一番 CPU 使ってるけどね、怖い。怖いや、スネコ怖いや。スネコじゃないよ、私ミミちゃんだよ。ミミちゃんねー、ミミちゃんだにゃ。にゃおにゃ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 にゃにゃおにゃにゃおにゃにゃにゃおにゃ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 2と嫌だから なったからいいのかな。にゃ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 96 96。チャリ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 表現があったらどうする。スペクトラルアローの出現にやっぱり十分楽しいと思うんだけどな。ドキドキよっしゃ、でんねー。変わんないな、これ大して変わってない気がする。453表現があんのか、やっぱり。多少しは変わってないね。それ変わってない、もう無理だわ。限界か。お前の限界か。一体一個買っても一種類じゃない、これ。実は。そんなことないか。ハイターディメンションを買えば試せるよ。やめようよ、やめよう。やめようよ。これ B まで行ったってことか。麦のファーさんは、すごいな。麦のファー。